ツルゲーネフといえば初恋。このそのツルゲーネフの、今回は相引きという短編を朗読いたしました。でこれはですね、双葉亭志明が役をしているんです。そこがちょっと面白いですよね。双葉亭志明ってこういう文を書くんだと思ってちょっと面白いです。そして双葉亭志明さんは徳富先生がやってみないかって言って、それで、やってみたそうです。ではお聞きください。